ごいね。おやつの意味、全部おやつ関係の文房具ちゃんです。やばくない？美味しそうだよ、すでに。キム、これ持って。あ、前ね、買ったね。見て、パイの実だって、かわいい。じゃがりこのマスキングテープ、やば。みんなおやつだよ。で、ノートとかもね、これ見て、コンソメパンチとかミルキーとかね、やばい、カントリーマームだよ。すごいじゃん、面白い。ここ迷うね、リミ、うん、かわいいパンのメモ帳。これはパンの消しゴムです。かわいい、なんかスクイーズを思い出す、これを見ると。わあ、いい匂い。ファンタグレープ。あ、リミの好きなファンタグレープのファンタ。シャーペンかな、ボールペン、シャーペン、シャーペンだ。へえ、かわいい。見て、しーちゃん、アイス、アイスの消しゴムだって。へえ、消しゴムなの、うん、へえ、すごい、すごいよね。コカコーラももちろんありますよ。かわいい、コカコーラのファイル、かわいい、かわいい。ルーズリーフだ、これは普通のポケットファイル、かっこいいね、そろそろ、うん。どうした？ポッキーの鉛筆買ってみる？うん。どれにする？みんな美味しそうだね。かわいい。かわいいね、メロン味。香りのメロン。うん。買ってみる、それ。はい、どこに買う？うん、じゃあそれとそれにしよう。ピニ、名前ペンもかわいいよ。お菓子、みんなお菓子だね。ね。これにしようかな。うん、学校の鉛筆それにしたらお腹空いちゃうかな、授業中。はい、ということで見ていただけましたでしょうか。こんな感じでね、選んできたので、選んできたものを今ね、家に帰って紹介していきたいと思います。はい、セロハンテープじゃないでしょ、マステでしょ。マスキングテープ、やっぱりこう、こんな感じに、なんか、ベビースター。これは本当にベビースターの中身だけだよ。だよ。うまい棒だよ。こうやってね、縦にね、いろんな種類書いてあるの。すごくない？キノコの山とタケノコの山のやつ。キノコの山、こんな感じ。タケノコの山。こんな感じ。マスキングテープは色でしょ。次にメモ帳とかなんかちっちゃい消しゴムとかを紹介していきたいと思います。最初にチョコパイのメモ帳開けてみよう。じゃん、チョコパイって感じのメモ帳。これ全部がこの柄。じゃん、これでパンマチョリーだって。これにバターロールと食パンがあります。それ何ですか？メモ帳だよ。で、バニラモナカジャンボのバニラ。バニラモナカジャンボって言ってんじゃん。バニラの香りがついたモナカ型の消しゴムが入ってるようだって。こんな感じでね、これ半分になっててね、最後らへんがちゃんと閉じてて、中なんかね、ジャラジャラになってる。次、これ。ちょっと待ってね。今日暗いな。開けてみよう。こんな感じ。次、
ベビースターのでかいって書いてある。これあるよね、でかい焼きそば。これがあれだよ。あれだよじゃない。次、きのこの山の海苔です。ほんと、きのこの山って感じ。はい、そうですね。次、じゃん、じゃがりこのあれ、ハサミ。これ開けてみましょうか。開けよう、開けよう、開けるのだ。中は普通のハサミですな。大丈夫ですか。ドキドキドキ。次、コーラのファイル。これ私がね、あの欲しいって言って買ったんですけど、可愛くない？これ超可愛い。中はこちらのファイルですね。両面なんだ、そう。次、これで何本がとかじゃってんですけど、じゃん、モッキーの鉛筆。こっちがチョコのやつで、こっちがメロン、メロンだって珍しいよね。ちゃん使ってみて、使い心地いい。細いです、細いです、細いです。でもいいよ、いい感じだった。次、キャップ。次、マーブルのお菓子のキャップです。次に、コーヒーピートっていうおやつのキャップです。次、ジミの好きなおやつ、名前わかんない、アーボー、アーボー、ロードライモフ、ジャジャもいるよ。マーブル2個目ね。マーブルとさ、マーブル、マーブルとさ、アポロどっちが好き？アポロ。私もアポロが好き。ということで、今回はですね、駄菓子屋に売ってる、なんか、あれ駄菓子屋だっけ？うん、駄菓子屋に売ってない。駄菓子屋に売ってるお菓子の文房具。次は、バイバーイ。